夕方16時54分47秒人もし頃人もすなる日記というものをしたためる日を踏みに夜のノートに逸話虫の名何でもないこと役目を終えてここへ来たことなどなど書いたり消したり消したり書いたり むしろ影は愛のような絵を描くこの哀れな海域の死んだ人でさえに継承されるように最初の戸口に立って永遠に自分の後ろに影を見る この都市の動脈静脈脈々と明滅し続ける不滅の人混みそしてゴミゴミの中から紙この地表へと捧げる素早く刈り取る獣背に水かけてよく洗う生まれたての光頭の光皮膚を見よいつか無口な樹木だった頃の七つの海を泳ぐクジラの頃の柔らかなその証明はここにある遠い物語三つの街路灯にともかく名前をつけてみた卑弥呼、双葉、七代名前をつけると彼らは妙に生々しく生めかしく懐かしくむつみ合うため私はむつみ合うため陸に上がり私は深夜スパイラルへと忍び込む存在してれば命も宿る命が宿れば死もやってくる死がやってくれば惜しまれる惜しまれて今ここにいるあなたに会えて本当によかった赤いからではないそこにあるからというわけでもない鳥が止まるから鳥居になるのだもうすぐ神様と呼ばれる何かが通りなさる川は湖に接続されない最後の記憶湖周辺の道路を照らす月のホテルで撮影された巨大な姿で湖を移動する水の表に頭のように見え稀に住んでいる水に住んでいるそれは時に水面に顔を出してほとりに輝く牙を落とす